皆さんこんばんは。今週も始まりました RMPG トップステーションの時間です。今週もですね、月曜日9時から10時の、生放送という形でですね、お送りしていきたいと思うんですけども、今週もですね、スタジオからの、放送をお届けしていきたいと思います。今週はですね、もう先ほどもね、 CL キャス配信見ていただいた方は多分もう誰か来てるからね、もうわかると思いますけども、今日はこの二人が来てくれてますということで、改めて自己紹介をお願いします。はい、皆さんこんばんは、神谷健太です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。この前の放送でニューを、あ、めちゃめちゃ余韻がすげえな。すいません、余韻がすごかったです、ね、余韻がすごい。ちょっとまた間違えましたね。今この上の段の方だったんですけど、めちゃめちゃスイッチありますもんね。はい、お願いします。お願いします。お願いします。はい、和製ブルーノマーズこと浦川翔平です。よろしくお願いいたします。和製ブルーノマーズこと浦川翔平です。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。いやね、最近はブルーノマーズが好きすぎて、トラックを作ってしまい、家でも、カラオケにね、なかなか行けないご時世なんで、マイクを買って、家でブルーノマーズの歌の練習を最近していますね。いいんじゃない。ありがとうございます。今日はクリブラ特集ということでね。健太さんも気合入ってますので、皆さんお楽しみにということで。ありがとうございます。ね、先日健太、はい、やられてましたもんね。そうっすね。あれどういった内容になってるんですか。クリス・ブラーの日本デビュー15周年ということで、お話をいただきまして、ダンスを踊ったんですけど、すごい、あ、皆さん見ましたかね。見ていただけましたから、もういろんなすごいダンスしてるので、あ、もう100回ぐらい踊った、あれ。マジっすか。結構踊ったっすよね。100回は思ったけど。あ、そう。いろんな SNS 載ってましたもんね、だって。意外とヘトヘトになったっすね。結構踊ってましたよね、しかもあれ、仕事からの仕事からのあれだから。そうだ、一番最後に入ってましたもんね。結構踊らせていただいて、でも楽しかったです、めっちゃ。また、なんか、みんなの MV の撮影とは違って。いいよね、羨ましいよね、ああやってね、楽曲で踊れるのはなんかめちゃめちゃ楽しい。確かに TikTok ぐらいじゃない、他のアーティストの楽曲で踊るたり、あ、そうですね、パフォーマンスさせていただくのは、前もアッシャーのやつ踊って、アッシャーから帰ってきてましたもん ね、インスタで。あれはびっくりした。朝起きたらダンサーの方からめちゃめちゃ連絡来てました。はい、アッシャーのとこ乗ってるよって。そう、あ、でも皆さんもね、結構見た見たっていうのはすごいね、書いてますね。 TikTok の広告にも出てきましたっていうことで、すごい、はいはい、ありがとうございます。ということでですね、はい、今日はですね、まあクリス・ブラン特集をやっていくんですけど、はい、まあ後半の方でね、はい、深く掘り下げていきたいと思いますけども、はい、今週はですね、まずは、普通のですね、いつも通りのレコメンドを皆さんに紹介していきたいと思います、はいはい、そしてですね、今日はですね、番組の最後には、マッシュムの方から発表もありますので、はい、楽しみです、そちらの方も皆さん楽しみにして聞いていただけたらと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで、早速、1曲目入っていきたいと思います。1曲目は僕からのレコメンドになります。1曲目はですね、もう、まあ、ちょっと前というか、もう結構前にリリースされてるんですけども、ダ・ベイビーの、ブラインドって曲ですね。フューチャリングにヤングサグが入ってまして、今年の4月にリリースされたダ・ベイビーの最新アルバム、はい、Blame It on Baby の、収録曲ということで、最近ね、ミュージックビデオが解禁されたので、ちょっと改めて持ってきてみました。はい。ということで、早速改めて聞いてみましょう。ダ・ベイビーでブラインド、フューチャリングヤングサグです。どうぞ。はい、というわけで今お送りしている楽曲はダ・ベイビーの Blind Featuring Young Thug でした。というわけでですね、いいですね。1曲目、ちょっとねゆったりな曲でしたけども、いい始まりですね。ギターとフェイスが気持ちいいですね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。というわけでですね、先ほども言ったようにですね、今年の4月にリリースされたダ・ベイビーの最新アルバム Blame It on Baby の、収録曲に なってまして、本当にねここ何日か前に、MV が解禁されたんですけども、ブラインドはね、まさに彼が、こうね、最近すごくね、もうかなりスターダムも駆け上がってきたんですけども、その中で、父親が2019年に他界されたということで、そのショックから目の前が真っ暗だよっていう、だったよっていう心境を歌ってる曲ということで、ブラインドっていうね、題名がついてますけども、ダ・ベイビーはとても家族思いのようで、先日は EP で、
マイブラザーズキーパーをリリースし、その中では亡くなってしまった兄弟についてもラップしているということで、ね、辛いことの多い環境ですが、うん、これからも活躍をね続けてほしいですねっていうことですけども、すぐね、あのこうね登ってる中でこう辛いことが起きると、ね、かなりメンタル来ちゃいますが、こうやって歌に変えれるっていうのはすごいね、すごいですね、強いね、あの歌のまあ強みというか、なんかそこでね天国にいる父だったりね届けるという思いもあったりするんでしょうかね、うん、というわけでね1曲目届けた楽曲は The Baby、はい、の Blind Featuring Young Thug でした、ということでありがとうございました。 MV もねちょっとコミカルな感じで面白いのでぜひ見てみてください。はい、はい、というわけで1曲目いきましたけども、続けて2曲目、はい、じゃあケンタカミヤから、はい、お願いします。ケンタカミヤが今日持ってきた曲はですね、何でしょう、何でしょう、ジャパンの曲なんですけど、あら、あの皆さんご存知の方も多いと思いますけど、アナーキーさんと、はい、バドサイクシュさんのデイドリームって曲なんですけど、デイドリーム、はい、10月11日に配信されたんですけど、10月8日に突如 YouTube で MV が公開されて注目を集め続けている2人の曲になっています。少しあのなんだろう、やっぱ言葉遣いがうまいですよね、うん、なのでぜひ聞いてみてください、はい、それでは聞いてください、アナーキー&バドサイクシュで Daydream、 どうぞ。はい、というわけで今お聴きいただいている曲はアナーキー&バドサイクシュで Daydream でした。気持ちいいですね、いい感じですね、いや、いい感じの、ピアノのね、いい音色が心地いいですね、うん、このトラックはですね、あのなめだるまの楽曲を数多く手掛けるグリーンアサシンドラさんがプロデュースしていて、ソウルフルで切なさの伝わるトラックが本当にかっこいいですねということで、うんうん、いやでもやっぱり自分たちが今あの歌詞とか書いてるじゃないですか、マッシブとかで、なのでその歌詞選びとかのそのあれなんて言うんだったっけ、あのセンス、うん、センスがすごいっすよねやっぱり、うん、しかも個人的にはアナーキーさんあの同じ名前なので、あのケンタっていう、あいつも周りから呼ばれてるじゃないですか、確かに、あのたまに横にいるとうっってなるんですよね確かに、あの仲いい方々みんなケンタって呼びますからね、はい、ケンタって呼びますか、あそうアナーキーさんだとっていう裏話もありつつ、はい、あのハイアンドローとかでも昔ご一緒させていただいてじゃないですか、うん、あの裏で、なのでめちゃめちゃあの自分もすごいリスペクトしている方なので、やっぱいいですね、うん、この曲はということで持ってこさせていただきました、はい、ありがとうございました。いいですね、はい、このバダサイさんもねかなりストレートな歌詞が毎回ね響きますけども、うん、めちゃくちゃこの2人のコラボがまたね、はい、めちゃくちゃいいですね、いいですね、はい、というわけでここまで2曲ねちょっとしっとりめできましたけども、はいはい、先日ですね我々の話で言いますと、はい、あれですね、トライブコールを終えてやりましたね、解禁やりましたね、はい、あのアルバムの解禁がリブート、はい、3枚目のアルバムということで、はい、どうですか今回3枚目のアルバム、そうですね、あっという間ですね、なんかそんなもう3枚目っていう感じしますけど、ジャランページ出してライオット出して、ライオット出してもう感慨深いな、早いな、記憶がない、うんもう3枚目かって感じですよね、うん、本当に、うん、でも今回あれですよね、24日まででしたっけ、あの募集は、はい、このねその中で企画をしてまして、はい、RMPG Peeps Live With You 2020っていう、ね、はい、あの企画をやってまして、ツイッターでねセットリストを、はい、皆さん一部ね募集してますけど、ね、簡単に言うともうこのライブを、あ、このアルバムのライブをしますよ、うん、その楽曲を、うん、皆さんが決めてくださいっていうことですよね、そういうことですね、うん、本当に皆さんが見たいものが作品になるってことなんで、うん、はい、アップとね、なのでその24日で締め切ってそっからセットリスト作ってやりますから、そうですね、はい、締め切りが本当に11月24日の8時までということで、はい、本当にねもう明日、もう明日ですね、明日、明日の夜8時で終わりということで、はい、はい、ね、皆さんぜひあのハッシュタグねつけて、はい、ハッシュタグが結構いっぱいありましたよね、3つありますよね、はい、何でした、教えてみんな教えてみんな何だったっけ、3つありますね、
昨日ねちょうど書いたんですけど、まあ、ザランページと RMPG ピープス、ピープス、はい、リブートセットリストをともに選ぼうということ で、このね3つ RMPG ピープスからですね、リブートセットリストをともに選ぼう、この3つをねつけて、うん、皆さんぜひつぶやいていただいて、ぜひぜひぜひね一緒にライブを作っていきたいと思ってますので、はい、どしどし皆さん帰ってください、お願いします、お願いします、はい、楽しみですねこれ、いや本当楽しみです、はい、新曲もねこれまだ言えないですけどもすごいかっこいいので、うん、うん、こちらも楽しみにしていてください、はいはい、お願いします、はい、ということでですね、はい、次どんどん進んでいこうかしら、いきますか、はい、はい、次紹介する曲はですね、まあ、2ヶ月に1回ぐらい行くか行かないかの美容院があるんですけど、うん、まあ、美容院に基本はあんま行かないんですよ、確かに行かないね、2、3、もう一番行かないの海星でしょ、あ、そうですね多分、でも貼ります、貼るぐらい、2、3ヶ月に1回行くか行かないかぐらいで、うん、いつもあの横がマリモみたいに伸びてヘアメイクさんに切ってもらうんですよ、はい、それであの保つぐらいなんですけど、で美容院行った時にこう髪に染めのクリームを塗ってもらってる時にフラッと流れてきた曲があって、おなんだこれはと思って、結構最近ジャジーっていうかジャズ、うんうん、なんか生楽器とかそういう、うん、あの音楽にハマってて、で思わずシャザムしちゃった曲なので、うん、ぜひ皆さんチェックしてください、うん、アーロン・アバナシでサン・オブ・ラリー、ラリーマノマノマはい、ただいまお聴きいただいているのはアーロン・アバナシでサン・オブ・ラリーでした。この方ですね、本当チルだね、あこれだけ残っとる、チルだね、これも消してくれ、チルだね、いやもうこれだけ残っとる、気持ちいいのが3連続続いております、気持ちいいですね、はい、まあ、この人ピアニストっていうかピアノもできて、うん、ミュージシャンのシンガーソングライターでプロデューサーとしても、活躍してるらしいんですけど、ね、2016年かなんかに、推薦版タワレコメンには彼のデビューアルバムモノローグが選ばれているらしい、うん、まあ本当に自分も知らなかったんですよねこの方は、で、まあ、書いてるんですけど知る人ぞ知るアーティストで、まあ、他の楽曲もちょっと聞いてみたんですけど本当にピアノとか生楽器がすごい気持ちいい楽曲がたくさんありましたので皆さんもぜひ掘ってみてください、あ俺も分かんなかったな、全然分かんなかった、アーロン・アバナシ、アバナシ自分も結構掘ったんですけどやっぱヒップホップの方ともちょっとは絡んでいるんですけどやっぱいつも聞いてるような音楽には絡みのないような方だったんで、うん、いわゆるソウルな感じだよね、ソウルな感じですね、うん、ちょっと違う界隈な感じなんですけどすごくいい曲だったので大人な曲でしたね、見ました、はいはい、ありがとうございます、いいですね、コメントでも来てますね、グルービーですねできてる人もいますし、お風呂上がりに家族のご飯を作りながらランドブックが優雅すぎる、おしゃれですね、感じでしたけどもね、いいですね、はい、アンダーソンパーク味のある声っていう、ね、確かに声結構特徴ありましたね、うん、やっぱ黒人の方のこのちょっと 鼻につくようなちょっと高めのこの声がすごく特徴的で、うん、ちょっと掘ってみたくなりましたね、そうですね、うん、ぜひぜひ、はい、というわけでここまで3曲をお届けしてきましたけどここで、はい、1つコーナーに入っていきたいと思います、はい、今回ランドップの質問コーナー、おお、質問箱、はい、ランドップ質問箱のコーナーに入っていきたいと思います、すいません、はい、箱でしたね、今回はですね、皆さんからの質問の中から1つだけ選ばさせていただきました、はい、ということで、はい、一つ質問に答えていきたいと思います、ツイッターネーム白熊さんからの質問です、はい、皆さんこんばんは、食欲の秋ですね、ですね、先日井上チンパンジーさんで力也さんのカレーをいただきました、はい、ありがとうございます、角煮とトマトがいいアクセントで美味しかったです、うん、ところで皆さんは他のメンバーの手料理を食べたことはありますか、エピソードがあれば教えてくださいということで、うん、他のメンバーの手料理食べたことありますか、あります、手料理ってか誰、力也さんのカレーです、ね、俺か、まあ、それはさ、まあね、それはね、うん、でもうん、家で、ああそっかそっかそっか、プライベートでね、一回プライベートで力也さんの家にお邪魔した時に力也マンカレーがまだ開発途中の試作段階の時にこれを商品として出そうと思ってるんだよねっていうサグチキンカレーを食べて、そうそう、自宅でいただきました、翔平がカレーもよく、インドカレーよく、まあ、僕も一緒に行ってたんですけど、そうですね、サグチキンね、カレー好きだったので、なるほど、翔平に食べてもらおうと思って、めちゃくちゃ再現されてて、招待して作って、俺招待されたことない、めちゃ美味でした
健太さんなんか言いました。いいんでしょうか、それかもしれない。無理やり、駆け込んだこと一回だけあるじゃない。招待されたことない。いやー、それはタイミングっていうものが、そうですね、はい、世の中にはあるので。水槽しか覚えてない。玄関入った水槽。綺麗なお魚が泳いでるんですね。あ、そっか、そっか、そっか。ちゃんとね、プライベートで食べてましたね。いや、あのクオリティ家で食えるのは本当すごいですね。頑張りましたよ。なんかありますか、健太、メンバーの手料理。ないですね。メンバーの手料理に。ルイさんのなんかないですか。いや、まず俺人んちあんまり、いや絶対もうルイが握ったおにぎりなんてもう。すごいバチバチだよね。いや、こんだけさ長くいるからさ、確かにあるのかなって。だから一回だけお邪魔したことあるんですけど、うん、そのルイが作ったみたいな。いや、もう多分食べないっすね。まあ、別にあれ仲が悪いとかじゃないんですよ。うん、あれよ、プレイよ、プレイ。そういうプレイなのよ。あ、ちょっとは、うん、こっぱずかしいって感じですけど、ね、長くいすぎるから。そうそうそう。ってことにしとくわ。リキャさんあります？なんか。メンバーのはないですけど、本当にランページメンバーはないですけど、僕、小吉さん。はい、ああ、はいはい。小吉さんのお家に招いていただいて、本当に小吉さんの手料理を食べる。小吉さんは僕もありますね。あ、なるほど。会を、僕は、いただきましたけどね。しかもすごいっすよね。すごいですよ、本当に。なんだろう、もう、最初から最後まですごいですよね。なんかもうコースみたいな感じですよね。あ、みんな、やっぱあります？お邪魔したコース料理みたいな。コース料理。一緒だったっけ？確か一緒に見たかもしれないですね。そうだね。コース料理みたいな感じで、本当にもう、すごいっすよね、お肉とかも。リゾットからお肉もなんかスライサーがあったりと。なんかすごいっすよね。料理人みたいな。すごかったっすね。クオリティがめちゃくちゃ高かったです。エンターテイナーですよね、もう。でもちょっとだけ僕ワイン飲めないですけど、ワインをすごい、すごいおすすめしていただいたんですけども、ちょっとあんまり。ワインは、ワインが。それありますよね。リキアさん、ランページ成り立てぐらいの時にヒロさんから、誕生日でご飯、ヒロさんが誘っていただいて、リキアさん。誕生日ディナーとしてね。で、お寿司だったんですよね。で、めちゃめちゃいい。もう予約がほんと1年間取れないみたいな。でも、リキアさん、お寿司あれですよね。食べれないんですよ。食べれないですよ。ずっと、炙りでお願いしますって、こっそり言ってたんですよ。こっそり。そしたら、ウニの段階でバレて。あれ、なんか、リキアさんだけ違くないかみたいになって、すいません、食えないんですって言ったら、もう二度と連れてこねえ。ちょっとね、軽く怒られましたけど、はい、仕方ないですからね。いや、あの時はもう一番やべえなって思いました。本当に。ずっと気まずいっていうか、もう、はい、ずっともうどうしようって思って。その後はもう気まずかったっすよ。もう飲むしかねえと思って。はい、そんなこともありましたけども。ね、ちょっとでもメンバーのご飯結構気になりますね。うん、みんな結構最近自炊だったりもしてるので。確かに。楽しみです。ケンタ餃子のね。はい、ぜひ皆さんぜひぜひ招待していただいて、あ、けん、はい。はい、そんなとこでしょうか。ということで、質問箱今回はね一つでしたけども、まだまだね皆さん毎週質問をお寄せしてますので、ぜひ送ってください。よろしくお願いします。お願いします。はい、というわけでですね、ここから後半戦に入っていきたいと思いますが、いよいよ本題のですね、はい、今日のスペシャルですね、はい、クリス・ブラウン特集ということで、はい、今回ですね、RMPG ドープステーションかけるクリス・ブラウンデビュー。ヤングモーラベイベー。まだ行きました。来ました。デビュー15周年タイアップコーナーということでですね。はい。今回はクリス・ブラウン特集でーす。ありがとうございます。改めましてね、クリス・ブラウン。ね、15周年、おめでとうございます。おめでとうございます。それどういう感覚で言われるか、難しいですけどもね。そうですね。はい。はい。僕らもね、まあ本当に、ね、大好きなアーティストで、よく聞いてますけども、今回、ケンタがね、代表して、はい、ね、クリス・ブラウンの15周年をお祝いするダンスムービー、はい、撮ってましたけども、どうですか？いやー、お話をいただいた時はすごく嬉しくて、あ、クリス・ブラウンかって、なんかなんだろう、初めて、あ、なんかあんまり自分でもこのザ・ランページになって、うん、なんかやら、なんだろう、こうやってザ・ランページになってお話来ることがあまりないもので、こうやってなんか海外の方とかから、うん、それなんか、あ、よかったなって、また一つなんか目標が叶うじゃないですけど、うん、なんか
一歩近づいたのかなっていう気持ちにはなりましたね。うん、はい、いや本当にすごいね、僕らとしても嬉しいことですよね。ということでですね、15周年ということで、まあこのねランドプではすごくクリス・ブラウンかかることが多いんですけども、うん、改めて、クリス・ブラウンを紹介しますと、はい、クリス・ブラウンはですね2005年にメジャーデビューをして、リリースしたシングルナニッツがですね全米チャート5週連続1位を獲得、うん、これまでに、3枚の、全米ナンバーワンアルバムと6曲のナンバーワンシングルを獲得し、グラミー賞を含む計40にも及ぶ数々の賞を受賞ということで、2012年7月にリリースした5枚目のアルバムフォーチュンがオリコン週間洋楽ランキングで5位を獲得して、うん、日本含む計6カ国においてキャリア史上最高チャートを記録したということで、本当に2016年にリリースしたシングルパーティーフューチャリンググッチメイン&アッシャーは米プラチナムディスクを獲得し、プライバシーは米ゴールドディスクを獲得ということで、2017年6月には自身初のドキュメンタリー映画クリス・ブラウン Welcome to My Life、 これ Netflix に上がってますけども、上がってます、ね、アメリカで限定上映されて、その後にね出てましたけど、その後もリリースしたシングルアルバムがなみなみけん、あ、たてなみチャートに登場するなどヒットを飛ばし続けていますということで、ね、すごいです、すごいですね。まあもう誰もがダンサーとか、うん、特に誰もが知るアーティストだと思いますけども、うん、もうでも知らない人はいないんじゃないかなってぐらいの、ね、アーティスト、そうです、アーティストですけども、はい、ね、好きな曲だったりってありますか？やっぱクリス・ブラウンの楽曲で、やっぱり自分は武者修行でも歌った定休でもめちゃめちゃ好きですね。やりましたね、はい、よかったですね。あれルート A で回らせて、うん、で歌わせてもいただいてたので、定休でもめちゃめちゃ好きですね、うん、まあ思い入れもありますしね、うん、確かにね、はい、何でも好きだけどロイヤルも好きだし、今かかってる、うん、だって前みんなで、あの昔、あのみんなではないですけどマイアミに行った時にめっちゃかかってません、当時 NOW でしたよね、ロイヤルとか、リアルタイムで、なんでめっちゃかけてなんか街歩いてた気がする。確かに、うん、ありましたね、はい、僕もね、でも結構あの昔こうダンスクラブシーンでダンスもしてたので、うん、結構クリス・ブラウンの楽曲とか使ってショーケースだったりした記憶はめちゃくちゃありますね、うん、あとはこう先輩方がまだクラブシーンにいた時も、うん、あのクリス・ブラウンの曲で踊って出ることが多かったので、自分が青森にいた時に YouTube で東京のダンサーを検索して見てる時にクリス・ブラウンの曲を使ってるとかかなり多かったので、本当に長い間、うん、若い時から売れてるってイメージがすごくありますけども、なんか特に好きな曲あります？特に好きな曲は、でもテイクダウン俺もそうだな、かなり好きですね、うん、結構最近の曲であるんですけど、うん、アンディサイレスとか、うん、やっぱ昔の曲が自分好きなんで、そのサンプリングとかやってたのめちゃくちゃ聴いちゃいましたね、やっぱり、うん、あとランイット、うん、とか、そうですね、2005年衝撃でしたね、最初、うん、ちょうど自分が8歳ぐらいの時でダンスコンテストとか出てた時期なんですけど、みんな使ってたんですよ、この曲を、うん、そのイメージがすごい強いですね、うん、本当小学生の頃からずっとヒットしてるってイメージでした。はい、というわけでですね、はい、かなりですね、まあ話すこと尽きないアーティストですけども、はい、先日ですね、はい、あれ公開されましたね、ダンスビデオ、はい、うん、ありがとうございます。あれの中ではアップバージョンと、まあ、メロバージョン、うん、スローな、なんかそれアップバージョンでラインットとそれこそ、うん、タンプダミュージックとイエイエイエイの曲をやって、うん、そのメローな感じのところでロイヤルとノーガイダンスとゴークレイジー、うん、で合わせて6曲をあの踊らせていただいたんですよ、うん、結構なね数ありましたけど、はい、あれはかなりの時間かけて、うん、めちゃめちゃ踊りましたよ。もうすごい踊りました。うん、何回も。僕個人的にあのアップの方のケンタがすごい可愛くて、はい、あれちょっとヘトヘトだ。ちょっとあの足がもうね、足がいかない。
しかもあれ全部もう全部じあのもう何も考えないで行ったんで、うん、フリースタイルで、はい、フリースタイルでなんかデビュー当時のケンタを見てる感じがしました、ね、あなんか俺もなんかそれ思ったんですよねなんかうダンスこいつダンス下手だなと思っていやいやいやなんか若々しい感じがあって、うん、でもあのねなんていうのローの方、はいはい、メロの方、うん、メロの方はねうん、やっぱケンタがちょっと得意としてるセクシーな、ね、やりたいことがなんか楽しそうでしたねなんか映像に顔がもう決まってましたもう決まってましたね入っとんなーっ、ね、入っとんなって感じしましたけどリルクリス、はい、ねすごくかっこいい感じでしたね、はい、踊ってみてやっぱり楽しかったですかめちゃめちゃ楽しかったですやっぱなんか全部映像が出てくるんですよねそのあの曲の中のなんか MV だったり、うん、自分が昔なんか真似て踊ってたことだったりが全部出てきたので、うんうん、なんかやっぱ曲ってすごいなって思いましたなんか記憶の引き出し開けるような、うん、なんかあのツールなんで曲はすごいなってすごい思いましたいや俺もやりたかったなあれさすなんか取られたなーっていうあとですよ明日とかオマリオンぐらい来るかなー俺まあ、まあ、もう前面っすもんねオマリオンはもう前面っすかね一回飲んでますからね確かにそうっすオマリそれやばいはいそんな辺にしときましょうか、はい、ということでその中から一曲を紹介しましょう、はい、それでは、ね、選んだ曲をぜひ紹介お願いします、はい、クリス・ブランで Go Crazy ですどうぞはいというわけで今お聴きいただいている曲はクリス・ブランで Go Crazy でした いいですね、うん、いやもう何回いつ何回聴いてもいいですねすごいいいよいいよすごいですね、はいうんまあはい、語ることがあんまりないですねもうねこの曲はでも、はい、結構最新そうっすね、うん、シングルになるのかなヤングサグとのコラボアルバム、はい、スライム B からの曲でアルバム全体としてはそこまで話題に乗れてなかったのですがこの曲だけは別物でずっとプレイされ続けているということで、うんまあ、MV もあってめちゃめちゃかっこいいんですよね、うん、MV も、うん、アルバムの中でもねこの曲が結構リード的な、ねうん、そうですね出て結構ねあの TikTok でも、はい、あの車からねみんなこう歩きながら踊りながら、うん、やってましたやってるねあの TikTok がかなり流行ってましたけど、うんそっからねなんかいろんな人がこう車に乗ってやるようなのが増えましたけども、うん、なんかランドプでも力也さんが言ってましたよねその時ちょうどね、はい、確かレコメンドかなんかで持ってきたのかな、うん、言ってましたねはいかなりねこの曲もいい感じの曲になってますので、はい、ぜひ皆さんねこのアルバムスライム&B の中からの一曲なのでぜひこのアルバムを聴いてみてはどうでしょうか、はい、ということで、はい、お願いします今日はですねクリス・ブラウン特集ということでまだまだですねここからクリス・ブラウンの、はい話をしていきたいと思うんですけども、はいここでじゃあ翔平から、はい、クリス・ブラウンの推し曲一曲推し曲一曲いっちゃいますか、うん、はいお願いします、はい私、まあ、数々のレコードを家に保有しているんですが、うん、クリス・ブラウンの楽曲で唯一レコードで持ってる楽曲を持ってまいりましたおはい、まあ、自分も、8歳ぐらいのさっきも言ったやつですねさっき言った楽曲で、うん、本当にちっちゃい頃からずっと聴き続けてきてクリス・ブラインがクリス・ブラインがデビューシングルで出した楽曲となっております、うん、皆さんぜひ聴いてください、クリス・ブラウンで Run It フューチャリングジュエルズ・サンタナ、はいただいまお聴きいただいているのはクリス・ブラウンで Run It フューチャリングジュエルズ・サンタナでしたもう15年前の曲ってことですかねこの曲はね、うん、そうですねもう16歳とかん何歳だったっけねこのクリス・ブラウンこの、まあ、それぐらい若い時ですね10代でしたよね、うん、もう本当色褪せないですねこの楽曲も、うん、15年色褪せてないってことはやっぱ90年代の曲のようにこれからも残っていくんじゃないでしょうか、うん、少年チャンプルとかの、はい、ダンス番組があった時キスキスとか、うん、この後にねちょっと後に出た曲なんですけどもちょうどねそのデビュー当時来てましたからね日本とかに すごくその時も熱狂がすごくてね昔のあの、うん、ダバンプさんとかと一緒にこう、ね、すごいす、ね、チャンプルに、ねね、一緒でコラボしたりしてましたけどなかなかないですよねそういうの、はい、僕がやっていただいてるソニー そのスタッフさんが、うん、その時のスタッフさんだったらしくて、でクリスが本当にあの一夜漬けで
踊ってたらしいです。日本に来ても。で、みんなも疲れて、あーってなってんのに、もうずっと一人だけで、フロアでバーって踊ってたらしいです。ほんと、エネルギーがやばいです。結構すごかったですからね、ショーも。かなりすごい衝撃受けてましたね、あの時は。すごいっすよ、ね。はい。という感じでね、この、ね、はい、ランヌイッツもすごくね、記憶に残る曲ですけども、うん、僕からもね、一曲届けていきたいと思います。はい。ですね、僕すごく迷った曲がもう一曲あるんですけども、もう一曲の方は、I Wanna Be っていう曲なんですけど、すごいね、かなり、ちょっと、落ち着いてる曲なんですけども、うん、それと迷ったのが、このクリス・ブラウンのですね、Deuces っていう曲なんですけど、フューチャリングね、タイガー、あとですね、ケビン・マコーっていうね、アーティストなんですけども、まあ聞いたことはあると思うんですけども、まず皆さんに聞いていただきましょう。それでは行きましょう、はい、クリス・ブラウンで Deuces featuring Tiger and Kevin McCall、 どうぞ。 So Deuce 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 The Deuce Now。はい、というわけで今お送りしている楽曲はクリス・ブラウンの Deuces でした。フューチャリングタイガー、ケビン・マッコールが入ってるね、Deuces ですけども、いいですね。この Deuces はね、さよならっていう意味があってね、裏切られた恋人にね、歌ってるような曲なんですけども、まあね、クリス・ブラウンは結構ね、恋愛でも盛んだったりして、かなりね、自分の実体験だったりを歌うこともかなり多いのでね、噂されていたリアーナのことを歌ってるのか、またはたまた、ね、なるほど、どういう、ね、ことを歌ってるのかも気になりますけども、本当にね、この曲僕もダンスやってる時にね、踊ってた曲で、すごくね、好きな曲なので持ってきてみましたということで、はい、ここまでね、クリス・ブラウンの楽曲を流してきましたけども、はい、改めてね、15周年ね、ということでおめでとうございます、はい、ということと、おめでとうございます、ね、15周年特集いかがでしたでしょうかということでですね、はいはい、引き続きね、僕らもねクリス・ブラウン大好きなので引き続き聞いていきたいと思いますし、はいはい、皆さんもねぜひいろんな楽曲を聞いて、クリス・ブラウンのね曲に触れてみてはどうでしょうかということで、はいはい、以上クリス・ブラウン特集でした。ありがとうございました。はい、というわけでですね、今週はですね、はい、マッシブいよいよ来ましたね。来ました。はい、マッシブからですね、発表が、これはトレンドに入れてよ、はい、みんな。はい。で、ケントさん。あ、俺はできないこういうのあのですね、はい。もうね、たびたびね、僕らもライブだったりでは披露してますけども、そうですね。この後ですね、マッシブの新曲、はい、ナンバーワンがですね、はい、12月2日にリリースとなりましたということで、やったー、ありがとうございます。もうすぐですよ。はい、なりますね。12月2日にリリースということで、もうすぐのねリリースなんですけども、この楽曲はね、ライブオンラインでもかなり披露しましたし、ね、RNPG でもね、何公演かしかできてないんですけども披露しましたけども、あれは、本当皆さんの前でやりたいですね。いや、本当にね、皆さんと一体となれる、本当にね、かなりいい曲なので、本当にねライブでかなり生きる曲なので、ぜひね皆さんと一緒にやりたいなっていう感じがするんですけどもね、はい、この楽曲は本当にこう僕らがこうナンバーワンっていう、ナンバーワンになりたいっていう意味もそうですし、すごくそこに仲間だったりファンだったりっていう皆さんと一緒にねこう駆け上がっていきたいっていう思いがすごく詰まってる曲で、そういった意味のねナンバーワンっていう強い気持ちを歌ってる楽曲なので、本当にね、皆さんと共にこのマッシブが一緒に強くなっていけたらなって思ってますので、はい、ぜひね引き続きマッシブの投稿にも目をつけていただけたらすごくね嬉しく思います、はいはい、というわけでですね、この後ね10時にはね、あれもね写真ですね、はい、ナンバーワンジャケット写真になりますので、はいはい、ぜひねそちらの方も楽しみにしていてください。というわけで、はい、早速今日はですね、はい、かけていいということなので、まあ、ワンコーラスになるんですけども、はい、この楽曲でお別れになるんですけども、あ、生で歌っちゃう、生で OK I'm ready。 ケント神谷から紹介して、はい、お別れにしましょう。お別れですね、はい、皆さん盛り上がってますか？ポポポポポ Alright, Master of the Rampage 聞いてください Number one。 皆さん今週もお聞きいただきありがとうございました。ありがとうございました。そしてNumber1チェックお願いします。お願いします。One Listen, number one Listen